ちゃくちゃお菓子入ってます。これくれた人がですね、僕がビゴライブっていうライブ配信やってまして、そこで知り合った、サウジアラビアの方が、送ってくれました。はい、これなんて書いてるか全然わかんないんだけど、ちょっと紹介しますね。こんなお菓子とか、こういうのとか、知ってるね、これとか、チップスとか、チョコレート、これやばい、もうドロドロです。これね、液体ですね、もうこれ。完全にチョコレートバーが溶けてます、これ。これとか。なんだこれ。ああ、これもスナックですね。ああ、すごい。アラビア語。アラビア語で書いてあります。え、何これ。ラウニー、もう甘い匂いがする。甘い匂いするぞ、もうこれ。こういうね、こういうお菓子が入ってたりとか。でですね、あと、なんだろうこれ。何これ。こういう。なんだろう。ちょっと開けてみます。これ食べ物じゃない。これ食べ物じゃないですね。待って、かわいい恐竜ですね、これ恐竜。これ待って、恐竜じゃん。恐竜でしょ。恐竜。全然顔の作りが違うこれね、ビゴライブっていうライブ配信やってるんですけども、まあ、そこでその自分の推しの、推しマークっていうのがあって、自分のマークがあるんですね、絵文字で。で、僕が恐竜なので、僕のマークが。だから恐竜をくれたんだと思います。かわいいね。あとね、これなんですかね、これ。これももう一個あります。でーん、おー、これはすごい。これはすごいです。ほら、もう、あ、めっちゃ光ってる。見えるかな、光っちゃった。サウジアラビア。なんて発音するんだろうね。サウディアラビアとかなのかな。マグネットかな。マグネットだ、ほら。これ何、これでかい、重い。クッションがあるってことは多分割れちゃいけないもの。おお、分かったよ、もうこれ。ほら、スターバックスだ。もしかしてサウジアラビア限定とか。あ、すごい。うわー、見て。たらーん。キングダム・オブ・サウジアラビア。サウジアラビア、アラビア王国。ありがとうございます。使います、これは。あとね、手紙が入ってますね。これ何ですか。もう本当にね、アラビア語は難しいね。どっちが上かも分かんないもん。こっち文字に見えない。言葉に見えないわ。グラフィティだわ。なんだろう、これ何て書いてあるの、調べたい。これ多分読んでも大丈夫かな。
日本語で書いてあります、ゆうたさんへ心を込めてこのメッセージを書いたから無事に届くことを願っています。7月にロックダウンが始まった時にビゴを始めました。枠回りをしたら一番温かめな感じで私を歓迎したのはゆたさんだった。いつも配信を見て本当に癒された。ゆたさんはいろんな国のこと興味があっていろんな言語を勉強してるのはすごいって思った。私にアラビア語で挨拶をしてくれてとっても嬉しかった。その後はゆうたさんがダンサーって知ってダンスの動画を見たらすごくかっこよくてエネルギーとパッションがすごくてゆうたさんのダンスをサウジに広めたい気持ちがあります。たまに相談に乗って本気で私にアドバイスをして感謝してます。ゆうたさんに出会えて本当に良かったと思います。これからも応援するので頑張ってくださいってことですね。嬉しいですね。サウジアラビアなんてさ、普段の生活でさ関わることなんて絶対ない国じゃないですか。だから面白いなと思っていろんなことを確か質問した記憶がありますし、いつかね行ってみたいんですよね、サウジアラビア。なかなかさ行ったことある人って周りにもいないから行ってみたい2枚目衝撃的だわ。これやばくない？これは読めないな。難しい。これなんで書いたんだろう。いや嬉しい。てかこれじゃない、これ何、これはなんで書いてあるの。いや面白いわ。でもありがとうございます。シュクラン。まだあるからね。次はねサウジアラビアのお菓子を食べてみたっていうあの動画を撮ってみようかな。なかなか見ないでしょ、サウジアラビアのお菓子を食べてるなんて。まあ、こんな感じであのサウジアラビアから謎の荷物が届きましたという動画です。はい、ようこそ日本へ、お越しくださいました。いつかねあの行ってみたいと思います、サウジアラビアも。ありがとう。またねー。